そういうのが広がっていくといいなっていうふうに思いますし、何十年
せいたしました。今日も JR 西日本をご利用くださいましてありがとうございます。紀州駅快速大阪方面です。各駅に停まります。そして熊釣までは各駅に停まります。次は紀伊中之島です。出口は左側です。